たまにいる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 人、何なんでしょうね。街中だったりとかにたまにギャグみたいなくしゃみをかます人がいるんですけど、あれはお笑い芸人か何かなんですか。アクションとかとかみたいな感じのくしゃみは日常的に行われてるんでしょうか。ちなみに私はレスって言うと思います。違うかもしれないけどね。